せ、俺たちで終わらせる。力を貸してくれるな。よかろう。お前が天を望むなら、このわしを使いこなしてみせよ。人は人、俺は俺だ。焦らず騒がず、やってみっか。さて、ちょっくら天下の一つも取ってやるか。お前もきっちり働きよ。何を今さら、この俺の命運尽きる時までお前を支えよう。我が波動、何者にも阻ませはせぬわ。我が波動、まだ踏み出したばかりよ。お前には最後まで付き合ってもらうぞ。任せてくださいよ。俺がいれば殿の天下は決まったようなもんでさ。己がための波動を突き進む。俺にできるのはそれだけだ。過去を現状ここにあり。これよりは己がために波動を進まん。今この時より俺たちは義兄弟だ。乱世の果てまで共に戦い抜くぞ。この先いかなることが待ち受けようと、今日のこの景色を忘れまいぞ。お主ならば共に歩むに申し分ない。ここに義兄弟の誓いを立てようぞ。おう、共に大望を果たし、またこの地にて喜びを分かち合うぞ。
前の力にはなれぬようだ。しっかりな。どうにかならんのか。人生は朝露のごとしだな。しゃべるな。いいからじっとしてろ。感謝いたします。ああ、なぜでしょう。これほどまでに胸の音が大きく響くなんて。いい面構えが揃ったな。これもお前たちの働きのおかげだ。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。お前という光があれば、俺はこの先も迷わず進んでいけるだろう。頼む、俺の伴侶となってくれ。
に旋律があふれてきます。歓喜に満ちた幸せな調べが。お前とならばどこまでも進めるだろう。一生俺のそばを離れるなよ。なんとも面はゆいものだな。だがこれ以上ない喜びを。どんな時でも二人心を合わせて穏やかに旋律を重ねてまいりましょう。敬意など興味もなかったが、時代が望むなら仕方あるまい。民が安らかでなければ国は強くならん。善政が勝利を導くのだ。おお、これは贅沢な。遠慮はいらん。好きなだけ飲んで食べてくれ。お客様。
悪政者か。まあそれもよかろう。俺は今やるべきことをやるまでよ。悪いことは言わん。その力俺たちに預けてみろ。切らぬだと？この総猛徳を倒すでなく従えるつもりか。わしと共に参れ。さすれば悪いようにはせん。何？刃を交えた俺をも使う気か。どこまでずぶといやつだ。何よ、このように共に戦に向かっておると何やら卑怯が湧くな。流行るなよ。いつも通り戦い勝利するぞ。兄たるお前とこうしてまた出陣できるか。たぎるものがあるな。うん、大可なく勝利し、この乱世に我らの力を示すのだ。